はい、どうも皆様こんにちは、さくやです。今回も2を遊んでいきましょうということでね、今回はこの100人手合というのかな、ちょっと遊んでみようと思うんですけど、まあ、今回の目的としてはアイテムを拾わないとなんか激おもんならしいので、じゃあ PS4 プロだったらどうなのかなっていうのをちょっと試してみたいなと思っています。まあ、多分ね、100人どんどん戦うだけなのかなだと思うんですけど、まあ実際ね、拾わなかったたらどこまで行くのかと、まあ、普通のやつだったら相当激おもになると思うんですけど、まあ、プロだったらね、どうなのよみたいな。一応 FPS 重視の設定にはしてあるんですけど、どうなんでしょうね、気になります。さあ、結構進んできましたよ。ノーカットとは言わないけど、ノーカットじゃないけどね。いや、お金はどうしても拾わさっちゃうからな。あ、でも装備品は残ってるよね。クソうぜえなこいつ。来たか、助け。あ、出た、お前そういうこういうことする。あとはなんかいたね。今んとこそこまで重くはないぞ。ただ足遅いのがちょっとやだな。でもここも結構アムリタ稼げるんだろうね、多分2王とかでやれば。あ、出た鎖鎌。あ、来ましたね。そろそろ最後じゃないですか。血だらけ。尋常に。いいのすけ。なかなかやります。おお。これほど。立花。って、あ、避けられた。避けられた。どっこい小一、よいしょ。この辺は装備出るね。シュワちゃん、ほらよ。通常攻撃2回で死んだっていうね。佐々木小次郎。綺麗に見切れる。二王の小次郎やりたいね。いや、どうなのかな、これ重たいうちに入るのか。装備拾わなかったけど全然普通ですね。もしかしたらノーマル版でこのぐらい出てめちゃくちゃ重いよっていう人いたら、あのプロの凄さが分かるのかもしれないですね。ってことで、全然このぐらいじゃ大したことないよっていう人いたら、まあ、コメントで教えていただけたらなと思います。私が破れるとは。されど
良き試合だった。機があればまた手合わせ願いたい。100人の相手を打ち倒すとさすがは安心じゃんってことって、まあ、今回はこんなところでしょうか。はい、まあどうなのかな、まあ、2を最初ノーマルでやってたからね、あの方は重たかったような気がしなくもないけど、うん、はい、そんな感じで今回はこの辺で、それではまた。